俺の視界に入ってくるんじゃねえよ。不愉快だ。理不尽に私を怒鳴りつける夫。ある日、私のスマホが鳴っているのを見て、夫が声をかけてきた。おい、電話だぞ。うるせえから早く出ろ。あれ？夫はかかってきた電話の名前を見て、目を見開いた。お前、どうして？だが気づいた時にはもう遅い。これから夫は地獄を見ることになるのだった。私の名前はのぞみ、28歳の会社員だ。私には現在、お付き合いをしているマサトという男性がいる。彼との出会いは仕事関係だった。のぞみくんにとってもお似合いの人がいるんだ。私の部下なんだけど、誠実でいいやつなんだよ。私が担当している取引先の部長さんが紹介してくれたのがマサトだった。彼はいわゆる塩顔イケメンで、とても爽やかな雰囲気だった。仕事熱心でいつも一生懸命だから、信頼できると思うんだ。取引先の矢吹部長はいつもニコニコしていて穏やかな人だ。そんな方が紹介してくれるのだから、きっと性格も良くて素敵な人なのだろう。私はそう思い、マサトと食事に行くことにした。彼は優しい上に面白くて、仕事の時の真面目な雰囲気とギャップを感じた。私は彼にどんどん惹かれていき、彼もまた私に惹かれたらしい。何度か食事やデートを重ねていき、彼から告白されて付き合うことになった。おう、付き合うことにしたのか。よかった。結婚することになったら、ちゃんと報告してくれよ。はい、もちろんです。結婚という言葉に私は少し頬が赤くなる。彼もちょっと照れているようだ。だがこのまま順調に交際を続けられたら、彼と結婚してもいいと思った。それくらい彼は素敵だった。そして気づけば1年半ほど交際が続いていた。私は今でも彼のことが好きだし、どんどん愛情が深くなっている気がする。そんな中、私はついに彼からプロポーズをされた。のぞみ、俺にとって君はもうなくてはならない存在だ。俺と結婚してください。はい、よろしくお願いします。こうして結婚することになった私たち。彼からのプロポーズの言葉は本当に嬉しくて、私はこの上ない幸せを味わった。それからすぐ私たちは、矢吹部長に結婚の報告をした。そうか、ついに君たちも結婚か。マサトくん、私が紹介したんだから、絶対にのぞみさんを悲しませるなよ。はい、絶対に彼女を幸せにします。矢吹部長は私たちの結婚をとても喜んでいた。マサトのことを紹介してくれた部長には本当に感謝している。それから私たちは、お互いの親に結婚の挨拶をしに行き、両家の顔合わせを済ませて結婚式を挙げた。結婚式では、お互いの友人や職場の人たちがたくさん参列してくれて、盛大に祝福してくれた。私はとても幸せを味わい、一生思い出に残る結婚式になった。そして、私とマサトとの新婚生活が始まった。私は結婚するにあたって、夫から家庭に入ってほしいと言われていた。だから現在は寿退社をして、専業主婦になっている。とはいえ私はずっと仕事に打ち込んできたので、あまり家事が得意ではなかった。そのため専業主婦になってからは、試行錯誤を繰り返す日々だ。母から料理を教わったり、料理研究家が上げているレシピ動画を見て研究したりして、料理の腕を磨いていった。そのおかげか、料理の腕はどんどん上がっていき、夫からも褒められるようになった。この料理、すごく美味しいよ。俺好みの味だ。本当、よかった。夫が美味しそうに料理を食べてくれるのを見ると、とても幸せな気分になる。私はますます家事を頑張ろうと思った。だが一つだけ結婚して驚いたことがある。それは夫が家ではかなりズボラだということだ。靴下とかインナーとかをリビングに脱ぎ捨てていたり、食べ終わった食器をシンクに置いてくれなかったりと、家での過ごし方が結構雑だった。彼の部屋に遊びに行っていた時はいつも割と綺麗だったので、私は結婚してから彼のこういう部分を知って驚いた。詳しく話を聞くと、夫は独身時代は毎週ハウスクリーニングを頼んでいたそうだ。だから私が遊びに行った時はいつも綺麗だったというわけだ。最初はびっくりしたが、それでも当時は夫の意外な一面が知れて、ちょっと嬉しいという感じだった。むしろ私が家事を頑張って、
夫を驚かせてあげようと思ったほどだ。新婚生活はとてもうまくいっていたと思う。夫は一生懸命に仕事を頑張って稼いできてくれた。私は夫を支えるために家事のスキルをどんどん増やしていって、二人で快適に過ごせるように努めた。夫がお休みの日は二人での時間をたくさんとって、幸せな新婚生活を送っていた。気がつけば結婚生活もあっという間に2年が経っていた。だが最近、なんとなくだが夫婦としてうまくやっていけているのか、心配になることが増えてきている。私はもちろん夫のことが好きなのだが、なんとなく夫の態度が冷たい気がするのだ。考えられるきっかけは、夫が課長に昇進したことだ。本来なら嬉しい話なのだが、夫は昇進したことで、今まで以上に仕事が忙しくなった。そのため、平日は基本的に残業をして遅くまで帰ってこないし、休日は仕事の疲れを癒すために、家でゆっくりすることが増えた。それだけならまだ私も我慢できるのだが、夫はあまり私とちゃんと会話をしてくれなくなったのだ。今日はマサトの好きな唐揚げを作ってみたんだけど、どう？あ、美味しいよ。そう、よかった。お仕事忙しいみたいね。あ、夫は私が何を話しかけても、そうやって一言返事をするだけ。しかもこちらを見ようともしない。私は夫が仕事で疲れているだけかと思い、できる限りそっとしておくことにした。温かい料理を作り、お風呂を入れて待っていれば、夫が疲れた体を癒すことができるだろう。だから私は家事を頑張って、夫を陰ながら見守ることにした。しかしそんな中、ある日夫が酔っ払って帰ってきたことがあった。今までなら飲みに行くときは、事前に連絡をくれていた。だがその日は連絡が来ていなかったので、私は晩ご飯を作って待っていた。おかえり、今日飲んできたんだね。晩ご飯作っちゃった。急に飲み会が入るのは仕方ない。だけど、せめて一言でもいいからメッセージを送ってくれれば、こちらもいろいろと対応できたのに、いつ夫が帰ってくるかわからないので、全部冷蔵庫に入れておくわけにもいかず、またお風呂に入るのもちょっと遠慮してしまっていた。きっと意識していないレベルで、ちょっとだけ苛立ちが出ていたのだろう。夫は私の発言を聞いて、目を見開いて怒り出した。俺が飲みに行くのに、いちいちお前の許可が必要なのか。え？この家で働いているのは俺だろう。お前は俺の稼ぎで食わせてもらってるのに、何生意気なことを言ってるんだ。でも、晩ご飯を作ってるから、せめて一言だけでも。うるせえな。専業主婦で楽してるんだから、晩ご飯くらい何かの時のために作っておけよ。俺が小腹すくかもしれないだろ。部下や後輩を連れてくるかもしれないだろ。養ってもらってる身のやつが、ぐちぐち文句を言ってくるんじゃねえ。そうやって怒鳴る夫。私は夫が怒ったところを初めて見たので、びっくりしてしまった。ものすごい形相で怒る夫は、とても怖かった。夫はビビっている私を横目に風呂に行き、その後寝室に入って眠ってしまった。私はさすがに今の夫と一緒のベッドで寝るのはちょっとと思い、今のソファーで眠りについた。すると翌日の朝に夫に叩き起こされた。おい、なんでソファーで寝てるんだよ。お前、俺を避けてんのか。ものすごい怖い顔で怒る夫。そんな怖い顔しないでよ。そんな風にカリカリされたら、一緒に寝たくなくなるよ。はあ？お前が俺を怒らせるのが悪いんだろ。とにかく、そうやって俺から逃げるようなことはやめろ。気分が悪い。夫は朝からそうやって怒ってきた。わかったら、さっさと朝食を作れ。私はそうやって夫に命令され、ソファーから体を起こして台所に向かった。普通は長時間寝るのに適していないので、腰や背中が痛かった。そして言われるがままに、私は朝ごはんを作った。本当に使えない嫁だな。目玉焼きには醤油だろうが。なんで用意してないんだよ。夫は理不尽に私にキレてきて、しかもそれからというもの、私に対してかなり冷たい態度を取るようになった。俺の視界に入ってくるんじゃねえよ。不愉快だ。ごめんなさい。理不尽に私を怒鳴りつける夫。気づけば無視をされるようになった。ねえ、あなた、ちょっと聞いてる？私がそうやって話しかけても、夫は何にも反応をしない。私はどうしていいかわからずに、
何度も話しかけるが、夫は私をひたすら無視し続けた。半年間も無視をされ、外出も許可なくできなくなった。こんなに長い期間も無視をするなんて、本当にひどい性格をしている。だが私にとっては逆に好都合だった。その方がいろいろと準備ができるからだ。ある日、私のスマホが鳴っているのを見て、夫が声をかけてきた。私はちょうど休日で、お昼ご飯を作っている最中だった。夫は仕事がうまくいっていないのか、朝からイラついていた。そして珍しく向こうから声をかけてきた。おい、電話だぞ。うるせえから早く出ろ。お前は本当にのろまだな。そう言って声を荒げる夫。早く出ろ。あれ夫はかかってきた電話の名前を見て、目を見開いた。弁護士。お前、どうして？私が弁護士と電話のやり取りをしているのを知り、驚いていた。だが気づいた時にはもう遅い。これから夫は地獄を見ることになるのだった。私は夫の言葉を無視して電話を取った。もしもし、すいません。ちょうど料理をしてまして。そうですか。ありがとうございます。よろしくお願いします。私が電話を切ると、夫は慌てた様子で話しかけてきた。どうして弁護士なんかとやり取りをしてるんだよ。今まで私が話しかけてもずっと無視をしてきたくせに、自分は好きに話しかけてくるんだ。答えろよ。なんで弁護士を？私はため息をつきながら答えた。あなたと離婚するために決まってるじゃない。離婚？夫は私から離婚という言葉が出てきてかなり焦っていた。どうして離婚なんか？あなた、それ本気で言ってるの？今までの私への態度、ひどすぎたでしょうが。それは、お前が専業主婦としてちゃんとしていなかったから。ふざけないで。私がどれだけ真剣に家事と向き合ってきたと思ってるのよ。離婚なんて認めないぞ。お前はここで俺のために家事をし続けるんだ。そんなことあなたに決められたくないから。それに私が何の準備もなしに、弁護士に相談すると思う。私はそう言うと、封筒を引き出しから取り出して、中に入っている写真をばらまいた。なんだよこれ。夫は写真を見て驚いていた。あなた、その女と随分と仲が良さそうね。これは違う。何が違うのよ。ホテルに入っていく写真まであるっていうのに。もう言い逃れはできないわよ。あなたが不倫をしている証拠をゲットしたんだから、離婚してもらうわ。そしてあなたと不倫相手には慰謝料を請求するから。そんな、お前、こんなことしていいと思ってるのか？夫は未だに私を怒鳴りつければ、言うことを聞かせられると思っているようだ。だがこちらが有利なのに、そんなのに屈するわけがない。あなたこそ覚悟してなさい。あなたの不倫が原因で離婚することは、矢吹部長に報告したから。なんだって？当然でしょ。私にあなたを紹介してくれた人なんだから。矢吹部長、あなたに怒ってたわよ。あとはこちらに任せておいてくれって言われたわ。あなた、会社での居場所がなくなるわね。そんな、なんでそんなひどいことをするんだよ。はあ、不倫するからいけないんでしょ。私を無視し続けるからいけないんでしょ。自分の方に完全に非があるのに、何私を責めてるのよ。いい加減、自分がクズだってことを認めろよ。このモラハラ不倫クソ野郎が。私はそうやって怒鳴り、結婚式で撮った写真が入った写真立てを、思いっきり床に叩きつけてやった。パリーンと音を立てて割れる写真立てを見ながら、夫はひ弱な声を出した。あんたとは離婚して、慰謝料を必ず請求するからね。今まで私を傷つけた分、地獄を見るがいいわ。私はそう言い、荷物をまとめて実家に帰った。割れた写真立てのガラスの破片は、そのままにしてやった。その後、私は弁護士を通して、夫と不倫相手に慰謝料を請求した。また私は、今まで夫から無視をされてきたことを毎日日記につけて、暴言を吐かれた時も録音をしていたので、モラハラについての慰謝料も請求することができた。弁護士曰く、夫は指に絆創膏をつけていたそうだ。きっとガラスの破片を掃除しようとして、怪我をしたのだろう。本当にいい君だ。そして夫は矢吹部長からの怒りを買い、上の人たちの審議の結果、
課長から降格処分となったそうだ。しかも調査によって部下からのパワハラの声も出ていたようで、夫は減給させられて地方の肉体労働の工場に送られたらしい。現在は不倫相手にも見捨てられ、誰も知り合いがいない土地で慰謝料を支払いながら貧しい生活を送っているそうだ。一方、私は実家に戻り、そして無事に再就職を果たした。再就職先は矢吹部長の知り合いの会社で、すごく待遇が良くて、私はすぐに生活を安定させることができた。しばらく結婚や恋愛はいいので、仕事に打ち込んでステップアップしていこうと思う。半年も無視をされるって相当きつくないですか？主さんはよく耐えたと思います。そして旦那が転落していって、ざまあみろと思いました。矢吹部長が協力的でよかったです。主さんは今度こそ素敵な男性と出会えるといいですね。また新しいお仕事頑張ってくださいね。離婚の件が一段落つき、私は娘と2人で暮らし始めた。だがそれから半年ほど経った頃、事件が起きた。私はその日は休日で家で娘とゆっくりしていたのだが、いきなり母から電話が。なんと元夫と元義母が実家にいきなりやってきて、勝手に上がり込んだそうなのだ。私は急いで準備し実家へ。そして実家に着くと、元夫と元義母が腕を組んで居間のソファーに座って私を待っていた。二人がなぜ来たのか見当もつかない。いきなり実家に来て何なの？私がそう聞くと元夫は驚きの発言をした。貸した金を返してほしい。私の名前はのぞみ、40歳の会社員だ。夫の正人とは結婚して14年になる。結婚とほぼ同時に娘の舞が生まれたので、娘はすでに中学2年生だ。家族3人とても仲良く幸せに暮らしていて、これからもずっと温かい家庭を築けると私は思っていた。夫との出会いは合コンで、気さくで優しくて明るい彼に私はすぐに惹かれた。彼もまた私のことを気に入ってくれていたみたいで、合コンの時はずっと2人で話していた。その時に連絡先を交換して、その後デートを重ねて交際がスタート。1年後に彼からプロポーズをされて結婚。私は彼のことが大好きだったので、結婚が決まった時は本当に嬉しかった。私には高校時代の仲良しグループがいて、何かあるたびに4人でいつも集まっていた。結婚が決まったことを報告すると、みんな自分のことのように祝福してくれた。結婚式にももちろん参加してくれて、自分たちも結婚したいと言っていたのを覚えている。するとまるで幸せをお裾分けしていくように、次々と結婚していき、仲良しグループのメンバー全員が結婚した。ただの仲良し同級生たちが一気に人妻の集まりになったので、急に大人な会になったねなどと笑いながら話していた。そして私に子供ができると、立て続けにみんな子供ができていき、あっという間にママ友の会に。なんというか人生を共に進んでいっている感じがして、私たちは一生こうして仲良くしていくんだろうなと思っていた。私はこうやって妻としても母としても充実した時間を過ごしていたが、一番は会社員として充実していたと思う。私は大学を卒業後に大手企業の企画開発部に配属されて、毎日とても忙しく働いていた。仕事は大変だがとてもやりがいのあるもので、毎日が勉強、毎日が発見という感じだ。仲良しグループの中には専業主婦をしている友達もいるのだが、本当にのぞみは仕事人間って感じなのに、プライベートも充実させてて体が2つあるみたいだよね、と言われたことがある。友達曰く私は鉄人らしい。でも鉄人くらい疲れない体になりたいものだ。そんな仕事人間の私を支えて癒してくれるのは、夫と娘だ。ただいま。お母さんお帰り。娘はまだ小さい頃は仕事から帰ってくる私を笑顔で出迎えて抱きついてくる。娘をぎゅーっとすると、それだけで一日の疲れが癒される。おかえり、のぞみ。ご飯できてるよ。そしてもう一人私を癒してくれるのは夫だ。
夫は私が仕事を続けたいと言ったので、娘が生まれてから会社を退職してパートで働き始めた。その時はカフェでバイトをしていて、娘の送り迎えなども夫がしてくれていた。そして私が仕事から帰ってくると、晩ご飯を作ってくれているのだ。疲れた体で料理をするのは大変だし、帰ってきてあったかいご飯ができているのは本当に嬉しいものだ。夫の料理で身も心もほっとして、娘と一緒にお風呂に入って今日一日あったことを話したりする。私の生活はそんな感じで仕事もプライベートも充実していた。これは夫と娘が私の仕事に理解を示してくれていたからできたことだと思う。だがそんな優しい夫と娘に私は甘えてしまい、さらに仕事に熱中していった。仕事で結果を出していくと、私は昇進して役職がついた。すると残業も増えて帰る時間も遅くなっていった。そうなると娘がすでに寝てしまっていることも多かった。幸いその時には娘も小学校高学年になっていたので、仕事の大変さとかも理解してくれていたし、ある程度のことは自分でできるようになっていた。だから夫もそのままカフェでのシフトの時間を増やして仕事に夢中になっていた。最近いろんなコーヒー屋に行って豆を買うのにハマっててさ、今日も買ってきちゃった。新しくできたケーキ屋でいろんなケーキ買ってきたから、コーヒーと一緒に食べよう。夫はコーヒーにハマっているようで、焙煎についてとか豆の種類とか入れ方とか勉強して、バイト先で実践しているようだ。だから家でもとても美味しいコーヒーを入れてくれる。そんな風に夫も娘も仕事に熱中する私を許してくれて甘やかしてくれるから、家族の関係性が少しずつ悪くなり始めていることに気づけなかった。私がそのことを知ることになったのは、娘から相談を受けた時だった。どうしたの？話って。実は、この前、学校の友達と街中で映画を見に行った時に、お父さんが女の人と一緒にいるのを見かけたの。え？別に腕を組んでたとかそういうんじゃないけど、なんか親密そうな雰囲気だった。それに去年くらいからお母さんが帰ってくる前の時間帯によく電話で話してる声が聞こえてくるんだよね。他にもスマホに夢中になってて私が話しかけても気づかない時だってあるし、その時お父さんスマホの画面見ながらなんか嬉しそうにしてるし、最初はお母さんと何かやりとりでもしてるのかなって思ってた。電話も仕事中のお母さんかなって思ってた。だけどこの前の件からあの時の女の人とやりとりしてるのかなって気になっちゃって。娘はとても悲しそうにしながらそう言った。もうこの時は中学生になっていたので、そういうことにも敏感だし、ショックを自分で処理しきれないだろう。そして私もショックであることは間違いなかった。私や娘のことを第一に考えてくれていると思っていた夫が、実は裏で不倫をしてたなら相当に悲しい。ごめんね舞、そんな悲しい思いをさせてたなんて知らずに。私ちょっと仕事中心の生活になっていたよね。私、お母さんが仕事頑張っているのかっこいいと思ってるよ。だからその点は申し訳ないなんて思わないで。娘がそのような優しい言葉を言ってくれて、とても嬉しかった。ありがとう、舞。私、ちょっと調べてみるね。それでもしお父さんが不倫してたら、私は離婚すると思うけどそれでも大丈夫。私がそう聞くと娘はこくりとうなずいた。父親が不倫してるとか嫌だもん。きっと一緒にいるだけで嫌な気分になる。娘がそのように言うのを見て、私は今まで家庭にあまり目を向けられていなかったなと反省した。勇気を出して話してくれた娘のためにもこの件はしっかりと調べなければ。私はすぐに興信所に夫の不倫について調査を依頼。すると驚きの事実が判明した。夫は娘が言っていた通り、不倫をしていた。不倫の証拠写真ももちろんある。だが驚くべきはその不倫相手。それはなんと私の高校時代の同級生で、仲良しグループのメンバーの一人のゆかだったのだ。私は夫の不倫よりもそっちの方がショックだった。
ずっと仲良しで信頼し合っていると思っていた仲良しの友達に裏切られたのだ。ゆかは専業主婦で、私たちのグループの中で最後に結婚した。だから子供もまだ小さくて5歳とかくらいだ。それなのに子供の世話もせずに、私の夫と不倫をしていたのだ。私は不倫の証拠を手にしたとき、本当にショックでしばらく動けなかった。自分の部屋にいなければ、娘か夫に見られて大変なことになっていただろう。まだ夫に見せるには早いし、娘にこんな写真は見せられない。私は深呼吸をして何とか気分を落ち着かせた。そしてその時、仲良しメンバーの一人が転職したという連絡をくれたので、私はいい機会だと思い、みんなで集まろうと提案した。私発信の集まりでなければゆかも警戒してこないだろう。そして狙い通りに友人が集まる機会を設けてくれて、私は3週間後に夫の不倫相手であるゆかと対面することになった。その間に私は大急ぎで弁護士を雇い、離婚の準備を進めた。娘にも調査結果を話し、離婚する方向であることを伝えた。だから私たちは休みの日に2人で新しく住む部屋を見に行ったりしていた。そしてあっという間に仲良しグループで集まる日がやってくる。まずは転職をした友達に仕事のことについて聞き、みんながそれぞれ近況を報告していく。ゆかは私が知っていることを知っていないようで、普通に話をしていた。みんなはやっぱり仕事をしているから、いろいろと変化があっていいよね。私は専業主婦だからさ、いつもと変わり映えのない日常を繰り返すって感じなのよね。そのように言うゆか。でもゆかは働かなくても収入に余裕のある旦那さんがいるんだからいいじゃん。他の友達がそのように言う。まあ、それはありがたいけど、やっぱり暇だなって思うことはあるわよ。だいぶこの回も進んだし、そろそろ話すタイミングか。だから人の旦那と不倫とかしちゃうんだね。私の発言にゆかはもちろんのこと、他の友達も固まる。ちょっとのぞみ、それどういうこと？ゆかは顔を青くしたまま黙っていて、他の友達が私に質問をしてきた。ゆか、私の旦那と不倫してたの？そんな、嘘でしょ。ゆかがそんなことするはずないじゃない。他の友達はゆかをかばおうとした。ゆかも味方がいると分かり、それに便乗した。そうよ。のぞみったらいきなり何を言い出すの？誰かと見間違ったんじゃないの？まあ、しらばっくれようとはするよな。そう。じゃあみんなにも確かめてもらおうっと。私はそう言ってカバンから写真を取り出した。テーブルに並べられた数枚の写真を見た友達は絶句している。そんな。ゆか、どうして？ゆかもまさか私が証拠写真まで持ってると思わなかったのだろう。驚きを隠せないようで開いた口を手で覆っている。私、本当にショックだったよ。なんで私の夫と不倫なんてしたの？ゆかは逃げられないと思ったようだ。ごめんなさい。実はのぞみの旦那が働いているカフェにたまたま入って、ここで働いているんですねって話で、それから通うようになって。私の旦那は稼ぎはいいけど、結婚してからそんなに私のことを大事にしてくれなくなって。だから寂しくて。ゆかはそう言って泣き出した。だがそのような理由があったからって不倫はダメだし、友達の旦那に手を出すなんてもってのほかだ。私は泣いているゆかに流されることなく、淡々と話を進めた。他のみんなには悪いけど、この場でゆかには慰謝料を請求することを伝えるわ。それと内容証明も今日ゆかの家の郵便ポストに入れてきたから。今頃、旦那さんが確認している頃でしょうね。そんな。どうしてそんなひどいことを。ひどいこと。自分も既婚者で子供もいるくせに、友達の旦那に手を出す方がひどいでしょ。ちゃんとそれなりの罰を受けて罪を償って。
私がそう言うとゆかは顔面蒼白の状態でうなだれた。私たちもちょっとユカのことは信用できないわ。他の友達もそう言い、私たちはゆかを置いて店を出て行った。ゆかへの復讐は終わったので、次は夫だ。きっとゆかから連絡が行っているだろう。私が家に帰ると、夫が慌てた様子で玄関にやってきた。おい、どういうことだ？何が？ゆかから、連絡が。不倫についてのことかしら。そんなあからさまに。あなた、最低よね。いい夫を演じておいて裏で不倫をしてたなんて。いや、それは。でも、ゆかにだって家庭があるのに、どうして旦那さんにばらすようなことを。あなたまでそんなこと言うんだね。やっぱり不倫する人は思考回路が似るのかしら。相手に知られていなければ問題ないと思ってるんでしょ。いけないことをしたんだから、すべて公にして罰を受けなきゃダメでしょ。だからあなたとは離婚をして、慰謝料と養育費を請求するから。不倫の証拠もすでにある状態で言い逃れもできないので、夫は離婚に応じたが、慰謝料と養育費については渋っていた。だが優秀な弁護士を雇い、裁判まで戦う覚悟もあることを告げると、やっと支払いに応じた。こうして私は夫と離婚し、今まで住んでいた家は売って娘と一緒に新しいマンションに引っ越した。元夫とゆかには慰謝料を請求し、それぞれから300万ずつ支払ってもらうことに。元夫に対してはもちろん養育費も請求した。離婚の件が一段落つき、私は娘との2人で暮らし始めた。さすがに今回のことはかなり尾を引いたが、少しずつ傷も癒えていった。だがそれから半年ほど経った頃、事件が起きた。私はその日は休日で家で娘とゆっくりしていたのだが、いきなり母から電話が。そこで聞かされたの驚きの内容だった。なんと元夫と元義母が実家にいきなりやってきて、勝手に上がり込んだそうなのだ。父はちょうど用事があって出かけていたらしい。だから私に慌てて電話してきたとのこと。私は急いで準備し実家へ。そして実家に着くと、元夫と元義母が腕を組んで居間のソファーに座って私を待っていた。二人がなぜ来たのか見当もつかない。いきなり実家に来て何なの？私がそう聞くと元夫は驚きの発言をした。貸した金を返してほしい。は？私、あなたにお金を借りたことなんてないんだけど。結婚式の費用は俺が150万も出しただろ。結婚式は女性が主役だから俺が貸したも同然だ。離婚するなんて詐欺だ。本当なら結婚詐欺で訴えたいところだが、示談で150万を返してくれればいい。ありえない要求をしてくる元夫。元義母も早く支払いなさいよと言ってきた。そういえば元夫は離婚後に働いていたカフェで正社員になったはずだ。確かカフェの店員はかなり給料が安かったはず。きっと金に困ってこんな無理やりな要求をしてくるんだろう。言っておくけど結婚式は2人が主役だし、その後の結婚生活だって私の方が多く生活費を出してるでしょ。総額を計算したら150万なんて、はした金レベルに私は支払ってると思うけど。だからありえない要求をして困らせるようなことしないで。私がこう言って追い出そうとしても、2人はこのように動かなかった。すると父が帰宅してきた。父はどうやら母から連絡が来ていたようで、慌てて戻ってきたようだ。お前ら何しに来たんだ？怒りながら叫ぶ父にビビりながらも、元夫は先ほどと同じことを父に説明した。父は黙って聞いていたが、ありえない要求に怒りを通り越して呆れたようだ。そもそも不倫をした君が悪いんだろ。そんな無理な要求をするならさっさと帰れ。そう言って父が追い出そうとすると元夫は土下座をした。頼むのぞみ。金を貸してくれ。お前からだけじゃなく、ゆかの旦那からも慰謝料を請求されているから本当にきついんだ。150、
いや100万でいいから。この後に及んで金をせびるなんて正気なのだろうか。私は無理だから帰って、と冷たく言った。だが元義母はいい加減にしなさいよ。家庭がうまくいかなかったのにはあんたも責任があるだろ。と言い、金を貸す義務があると主張した。拉致が開かない状況。すると父が、わかった。今用意するから待ってなさい、と言って別室に行った。ちょっとお父さん。どういうつもり？私が慌てて追いかけると父はニヤニヤしていた。お金ならたくさんあるからな。せっかくだから彼らにあげようじゃないか。私は父が押し入れを開けてあるものを取り出したのを見て納得した。なるほど、これは面白い。父は封筒に札束を入れて元夫に渡した。元夫と元義母は満足した表情で帰っていった。そして二人が出て行ったタイミングで、すぐに鍵をかけて警察に通報。二人は外に出てから封筒の中身を確認したようで、すぐに戻ってきて玄関のドアをガンガンと叩き始めた。ちょっと、どういうことだよ。これって人生ゲームの金じゃないか。こんな偽物の札束なんていらねえよ。怒りながらそう叫ぶ元夫。私は笑いながら玄関越しにいる元夫たちに向かって、せっかく大量にお金があるからお裾分けしてあげようと思ったのよ、と言ってやった。すると元夫は、ふざけんなよ。と言って玄関のドアをさらにどんどんと叩いた。それはまるで足で蹴っているかのような音だ。だがこれが自分たちの首を絞めることになるとは思わなかったようだ。警察が到着した時に、ちょうど元夫と元義母は玄関を蹴っていたらしく、現行犯逮捕された。近所の人たちも集まってきて、大勢の人が元夫と元義母の逮捕を見たらしい。結局、元夫は金をもらうどころか、逮捕による罰金や玄関のドアに傷をつけた弁償代も支払わなければいけなくなった。さらに逮捕の瞬間を見ていた人の中に、元夫が働くカフェの常連さんがいたらしく、すぐに情報が伝わり元夫はクビになったそうだ。現在は仕事が見つからず、実家に戻り代わりに義両親が慰謝料と養育費を肩代わりして支払っているそうだ。私は元義実家の人たちに対して、私たち一家への接近禁止令を出しておいた。これで何かあったら通報してすぐに駆けつけてもらえるだろう。そして現在、私は娘と相変わらず仲良く幸せな日々を送っている。これからも仕事を頑張りながら娘の成長を見守っていこうと思う。ご視聴いただき、ありがとうございます。本日の物語はいかがでしたか？チャンネル登録よろしくお願いいたします。では、次の物語でお会いしましょう。